第72回全国高等学校サッカー選手権大会決勝戦を迎えました東京国立競技場です。今キックオフの笛が鳴りました。40分間前半が始まっております。国見高校が選手権2連覇をかけて清水市立商業高校と対戦します。田島さん、この決勝戦となるとね、はい、楽しむところまで余裕があるかどうかね。そうですね、でも、もうかなり試合数こなしてますからね、チャンスですね、うん、さあ左足のシュート、クロスバーのわずか上、シュートの本数から比較しますと清水商業有利という感じですが、さあ足が飛び出した、さあどうか、フラッチャンスだ、チャンスだ、シュート、シュート、ゴール、清水商業先制点、9番の藤本、前半の11分、さあ前半1本目のコーナーキック、清水商業低いボールです。最初にボールに触れたのは国見高校の選手でした。さあこれ振り向いてシュートはクロスバーか、足塚のファインプレーだ、直接フリーキックのチャンス、守るのは川口、さあ壁ができた、シュート、清水商業の選手に当たって、さあまだ国見ボールだ、ロビングだ、左サイドにヘディングで繋ぐ、川口よく出た、川口ファインプレー、でインターセプト、しかしまだ攻撃続く、清水商業だ、さあ鈴木の左足、あ、ハンドです、ハンドです、国見の選手にハンドリングの反則がありました。3番の大浜か、 11m のペナルティースポット、さあ PK だ、鈴木サトル蹴った、ペナルティーキックは成功するんですが止めました。もう時間はありません。縦中前半1対0清水商業リード、さあ終了間際どうか、うん、足が飛ばした、さあシュートはどうか、お、クロスバーに当たった、ヘディングクリア、もう1回安田が、シュートは打てない、もう1回シュートが、波状攻撃、安田振り向いてスタート、ダメだ、左に切れました。12番の佐藤が最後のシュート、1対0と清水商業1点をリードして後半に入ります。スローインやコーナーキックで非常にいいパターンを持ってますから生かしたいですね、はい、中島ロングスロー入れた、キーパータイミングでいいタイミングで飛び出しました川口、ちょっといいリズムになってきましたか国見の方は。さあここから船越がちょっとサポート早いです、グラウンド入れてシュート、あとこれは清水商業の選手に当たって出ませんか、低いボール、清水商業、地元では清商と呼ばれております。清水商業、さあ、さあ、さあ、これもシュート、中島君良かったですね、中島今、はい、持たざるを得ない状況に追い込まれてるんだと思うんですけれども、というのはパスのコースを全部 ないんですね、サポートがないんですから、ということでね、はい、藤本上げた、さあヘディングは安永のヘディング、もし納得いかなかったらいろいろ声を出しますよね、監督というのはね、もう我慢するのも大変でしょうね頭と頭がぶつかったんでしょうか、キャプテンの元田のようですね、ああそうですね、ちょっと出血してますね、頭から出血しているようですね、担架に乗せられた元田、16番の尾崎が蹴ります、船越に合うか、船越はもうゴール前、引いた、どうだ、どうだ、同点だ、決勝戦にふさわしい好ゲームだ、1対1、しっかりテーピングをしましてね、はい、そしてこの後出るようですね、出ますね、出ますね、リザーブの審判も今主審の許可をもらいました、今フィールドに入りましたキャプテン元田、その元田なんですけども、頭が3センチ切れてるそうなんですね、3センチも、でこれ試合終わったら縫わなきゃいけない状態らしいんですけども、縦カジニが行った、しかしボールはつながりません、清水商業、さあオフサイド、これはオフサイドはない、浮かした、浮かしたがクロスバーの上、やっぱり元田君アウトのようですね、そうですか、あまり無理はさせられないということでしょうね、そうですね、あここで8番の元田に代わって6番の浜が入ります、元田は全然気づいていません、元田よくやりました、元田に拍手が沸き起こっております、同点に追いついた国見高校、
これはオフサイドはありません。オフサイドない、オフサイドないと、さあどうか、シュート、ゴール。鈴木信之、後半32分、清水商業勝ち越し。勝負は決してしまいます。清水商業1点リード。さあ抜けたか、抜けたか、タジリ、タジリ、タジリ、かかった、どうだ、ホイッスル、シュートまで持っていきましたが、清水商業このまま逃げ切るか。中島、中央に上げる、さあ走り込んでシュート。ご覧のように時計が刻々と進んでおります。しかしまだ時間があります。2対1、全員上がらなくてはいけない。蹴るのは7番の岡村、岡村蹴った、高いボールだ。さあ川口、もう時間はありません。あとはロスタイム、あとはロスタイムです。岡村ボールつないで、田尻上げた、シュート、どうか、フリーだ、シュート、ダメだ、シュート、もう一回押し込む、同点のチャンスかと思われました。さあロングスローだ、最後のチャンスだ、川口が出る、キャッチ、これで万事休すか。さあ小畑さん、まだロスタイムを見ています。まだロスタイムを見ているようです。ここで試合終了、清水商業5年ぶり3回目の優勝です。見事な優勝です。国見高校2連覇ならず。